私だ。とりあえず皆さんメリークリスマス。今回は、私が一人で雑談していこうと思うよ。ダンジョンはクリスマスダンジョンに行ってるよ。パーティーは今年よく西がお世話になったリーダーたちだね。そして今回は私がそのリーダーたちのリーダーだから大リーダーだね。おい誰だ今マルキンって言ったやつ。今回は私がずっと喋り続ける動画になるから、声高すぎて耳が痛くなったらごめんね。クリスマスだから他のメンバーは忙しいんだから。ゲームとマリサは今外女子会やってるし、西は編集してるし、ゼログはアメリスとヤミとハクの4人でティガレックスを食って言ってた。4人までしかいけないからお前車って言われたんだよ。やっぱボスジェニー相手に3回死んだのはまずかったかな。みんななんかやった数みたいなので見てきたんだよね。まあまあそんな話は置いといて今日は私だけ暇なんですよ。おい誰だ今クリぼっちって言ったやつ。そういやもうすぐ今年も終わりますね。皆さんやり残したことはないですか？まあ、やり残していても実際年明けもできますよ。むしろ新年始まってからやりたいことの方が多いんじゃないか。年の初めだし目標を立ててもいいかもね。まあ私の目標は目指せ100体ですね。現在は60体くらいいるので来年には100体になってるでしょう。まあ、最近コーチに数体く割れたのですが、このカーテンにやってから23かけてるようになったらしいので、時間が経てば私の数もプラスになるでしょう。まあ、通り中に勝つこと自体時間かかるのですが、そういや皆さん気づきましたか？Twitter では言ってたんだけど、クニシアカウントに入れたんだよ。というわけでさっきの画像ドン。まあ、FF コラボだったので固定チームなんだけどね。交換取った時の研修大学の講義中に出したらしいよ。勉強しろよと思ったかと。思ったのです。そりゃさておきこの実況始めて8ヶ月くらいですよ。登録者1万人とは程遠いですね。最近1000人突破したばかりなので、でももう一つ目標にしてた1年間続けるってのはもうちょいって感じだね。まあ、1年続けたところでやめるつもりはないらしいけど、てかまだ残り3回や。火力足りないんじゃないか。やっぱり今じゃなくてアメリスで来るべきだったか。おいまあんたのせいだと思ったやついるだろ。火力が出ないのは私のせいじゃないぞ。今に見てろ。パーティー全員の火力見て私じゃないことを証明してみせる。まあ多分攻撃力のスクール方式のせいだろう。あという名の倍率のせいだと私は思うぞ。さあ、ここで証明する。なんかみんな似たようなものだね。私のやつは多分表示がバグっていたのだろうそうだろう。あらあら秒数を短くされちゃったね。まあここは出してたいるから大丈夫でしょう。いなくても操作時間十分長い敵からないのかい？これパズルしてるのはフェニスだけどあいつは何やってるんだ？操作時間1秒しか短くなってないから大丈夫と踏んだのかな？街は作れてないけど最大今度だからよしとするか。てかフェニスアメリスパズルするならアメリスでこうやって思うよね。でもコンボ数のせいで尺が長い。てかこれ倒せるのかな？倒したわ。水がラックとしてないから倒せるか不安だったんだ。おい今浜で笑ったら。私はバリバリ主戦略だぞ。敵さんの種属性が多いしな。弱点である種属性が水の私は使うんかい？今使うならさっき使うよワイルドキャッツ。イコールな、今でしょ。役おやつじゃないか。そんなことは置いといて今年活躍したリーダーの振り返りをやるよ。てかは劣等と虫がうるさくて。まあとりあえずの方針。こいつ使ってからいろんなダンジョンに勝てるようになったね。火力は出るし HP は高いし。次はバスケットだね。このデータ初めて最初のガチャで出たモンスターらしいよ。バスケットは使いやすいしいつの時代も強いよね。ネクスト。アメリスさんは私の次に最強だね。で虫が難易度の高いダンジョン行くときはほぼアメリスだったからね。ネクスト。ミネリアは時々使ってたけど本格的にカーテン作ったのは最近だね。まあ、さっきのカーテンなんだけどね。モンスト。言うなら虫唯一使ってる多色リーダーだね。最近強化されてさらに強くなったね。あとはミルやユービー、スカーレットなどお世話になったよ。まあぶっちゃけユービーあまり使ってないし。ミルはハムマーンにしかいかなくなったね。スカーレットはサルバンや降臨チャレンジで活躍してるけど、つうかこいつ硬いね。実際この動画こいつとボスにショット割れてるけど、てか私一人で喋ってると完全にマシンガントークだね。そろそろみんな眠くなってきたところだろう。そういやこの動画いつもより遅く投稿してると思うんだけど、なんか編集中に突然ゆっくりメディメーカーが更新来て、あれって強制的に更新されるんだけど、更新後初期化されちゃうんだよね。だからクニシは復元作業してたよクリスマスに。この動画の最後に保存したところまで戻ってしまったらしいね。まあ、私が永遠と喋ってるだけだから大したダメージではないらしいけど。はいまたお話終わり。あんまり喋るとクニシうるさいから。てかこいついろいろ変わったのかよ。そういや皆さんのところにはサンタさん来たか。私のところには来たぞ。てか毎年サンタさんの招待月になってね。今年はネタフリしてからちょっとだけ入れたんだよ。なんか私に似ていた気もするけど気のせいだよね。今年は1日3枚もらったよ。なかなか生々しいプレゼントだよね。まあ、実際この方が嬉しいけど。そういやクニシはチャンネル登録者1000人いったということで、視聴者様からイラストをいただきましたどん。Twitter ね、宮沢さんからいただきました。クニシはとても喜んでいたぞ。私も書いてくれてありがとうね。まあここをほのきで書いてくるような人じゃなくてよかった。こういったイラストはクニシが喜ぶね。
くださった宮沢さんありがとうございましたバイオテムシ。というわけで気がついたらボスだね。私もそろそろ喋りすぎて酸素不足になってきたよ。まあポスト踏ん張りなので頑張りましょう。皆さん年越し新刊はいつも何してる？そば食べる人もいればゲームのガチャ引く人もいるだろうね。まあ私は毎年ジャンプしてるけど、年越し新刊地球上にいなかったでってやつだよ。虫は年越した瞬間に寝てることが多いらしいけど、まあジャンプしなくても私は常に浮いているんだけどね。大誰が存在が浮いているって言ったやつ。違う私はどこぞの猫の時型ロボットみたいに浮いているんだよ。まあ私の場合は無理だけどね。だから体重計のこも測れないんだよね。虫はどこぞの黄色いリーバリーだと同じくらいの重さに見えると言っていたけど、まあ私は体重気にしてないからいいや。身長は気にするけど、特にこいつは見はめてたくねえ。周りに浮いているから私が一番身長高いけど、実際はほとんど大差ないんだよね。毎日ジェノビック飲んでるのに全く効かないから。てかこいつもやっと硬いね。倒すのに時間かかりすぎでしょ。まあ、そろそろ倒せるとは思うけども。相手助かりだからメディスが輝いてるね。ネクロバイトミヤリアミもたくさん消えてるし大丈夫でしょう。さてここまで6分も喋り続けたのは疲れたわ。まあ、視聴者の皆さんは私の偉大な話が聞けて満足でしょう。よしよし、やっと倒したね。はいクリア。やはり私の力をもってすれば余裕だね。攻略が遅かったのはおそらくリーダー